ここ。チューン。遊戯王やったらマジ無限にやってまうな。おっと？いやまあでもいいんじゃない？いいんじゃない？ドラゴン目覚めの旋律、マジでちょっと使いづらいな。まあでも、でも2枚増えるってギャラクシーソルジャーは雑に使いやすいんだよね。なんだこれ、ペンディラム？このカードの魔力カウンターを3つ取り除いたすと、デッキの魔力カウンターを置くことができる。攻撃力1000以上のモンスター相手とペンデュラムゾーンのこの2つを2体を置く。あ、こうやって出すってこと？攻撃力1000以上のモンスター、なんもガバガバやん。何でも出ますやん。最強ペンデュラムリンク、へえ、めっちゃデッキから引くやん。お前もエクゾディアなのか。今度はなんかめっちゃカウンター置いたで。まあ、墓地の魔法の数だけカウンターを置く。あ、ペンデュラムだ。あ、演出見たかった。あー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 し、すごい。めっちゃ出てきた。どれの効果から把握すればいいんだ俺。なんだこれ。お前も踏み台なのか。誰だお前。これ俺も効果使えんやろ。聞かせてくれ。えい、いやいやこれが話早いな。これが一番早いと思います。気分いいで。そのモンスターと同じレベルを持つギャラクシーモンスター1体と対象の墓地のスターを守備表示で特殊召喚する。あれ、これフォトンモンスターしか選べないってことは、レベル8のギャラクシー入れとかなきゃダメってこと？フォトンカード入れとかなきゃいけないってこと？あ、だからあれ俺全部抜いてもうたからダメなんだ。そうか、困ったな。あ、ギャラクシーアイズフォトンドラゴン、 あいつとか、あいつはフォトンついてるのか。自分の戦デッキから表側表示のペンデュラムモンスターを1体デッキに戻し、え、めっちゃ困るけど、え、これ4回？こいつやってることやばいな。こいつやってることやばい。なんでこいつの方がマシなの？あ、ターン 1？ あ、よかった、びっくりした。ありえるからなこの世界、マジでマジでありえるからやめてほしい。だからこいつがもう1枚いるんだ。こうこうで、こうこうほんで、こうこうで、こうで、デッキからこう
フォトンモンスター、ギャラクシーモンスター、一体対象としてする手札に加える。一旦これ挟むしかない。で、通常召喚器俺まだ使ってないはずだよな。いやむず、考えろ。これでこいつは特殊召喚しても戦えない。対象とするのはここか。あ、モンスターのレベル上げて走りもできるんだ。そういえば、いやまあでも何持ってこれるか分かんないけど、とりあえずやってみる。これでいいんじゃね。こう、こういうこと、こうでこうでしょ。出てくる。でこいつ、ん、なんか思ったのと違うけど、こうなるか。あ、最初に場所して、あ、そっかそっか。え、こうで、あー、オッケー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 。で、こう出るでしょ、こうでしょ。で、バトルフェーズ。いいよな、お前エクシーズ2体そうやもんな。バトルフェーズで、まずこいつでこれ殴るんよ。で、こう仮装するんよ。で、これお互いを紹介するわけよ。よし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 。ほんで、こうで、こうで、こうで、ほんで、こうで、こうで、攻撃力、1万、なんちゃらよっ。特殊召喚、よいしょー、キャオー。で、なんか1万くらいで、ドーン。あ、いいやん、いいやん、これで、いいやん。いいやん。パワーあるやん。気分ええな。これで気分ええわ。最後まで見てくれてありがとうな。面白かったらチャンネル登録、高評価よろしく頼むぜ。また明日会おうな。じゃあな。